藤ヶ谷太輔ピースフルデイズ。こんばんは、藤ヶ谷太輔です。まあ、このラジオをね、まあ、インスタのこうストーリーで告知するときがあるし、その時に例えばじゃあスタジオで撮った写真を使ってで文章を書いてさ、あの今夜聞いてくださいねとかさ、ラジオ始まりますとかで、そういうので告知用とかで、まあ、他の現場でもこう写真を撮っていただくことが増えたのよ。で自分もまあインスタを4月からスタートして、ただ私服もそうだし、スタイリストさんに用意していただいた衣装を着た写真を例えば載せるとかもそうなんだけど、まあ、徐々にね、そのインスタ面白いなとか、まあ、もちろん難しいなもあるけど、ちょっとね、表情難しいなって、そのなんか写真を撮られてるけどなんか撮られてないっぽい顔っていうかその全部例えばカメラ目線でバシバシみたいなのもなんか違うなと思いながらも、あんまり抜け感出しすぎても結局使えないっていうか、極端な話、いやむしろファッションを見せたいときに、いやちょっとむしろ半目の方が気になるわとかね、もう極端な話、そのラインがね、ちょっと未だにまだつかめてないですね、そのあんまりこう決めすぎない、なんか等身大を自分の中でなんとなく背伸びしないっていうのを意識はしてるものの、何枚も撮ってもらうけど、なんかこう撮られ慣れてないな未だにみたいな顔してるのめちゃめちゃあるわ未だに。なんだろう、未だにある、なんか変な顔してんなみたいなさあ、あなたの過ごす282回目の夜、最後までよろしくお願いします。今夜の1曲目リクエストということで、埼玉県の黒猫さん、ヴィンテージデニム購入の回からノリ付けする回まで、かわいたちチャンネルの2人が一貫して楽しそうで見ていてほっこりします。先日かわいくんが選んでいた誕生日プレゼントは届いていますか？ぜひどこかで2人一緒に来てお披露目してください。楽しみにしていますということで、リクエスト曲はセーラームーンの主題歌でムーンライト伝説をお願いしますということですね。誕生日プレゼント届いてないですねいや、あれから会ってないの、フミド。俺も撮影でバタバタしてたし、だから LINE は来たのよ、いついつ空いてるって。でご飯でも行かない、渡したいものもあるしっていうのをもらったんだけど、その時撮影で行けなくてごめんって言って、終日ちょっとドラマの撮影入ってるわって言って、じゃあまた終わってからにしようかって言って、なんかそのあプレゼントっていうか渡したいものもあるしって言ってくれたから、誕生日プレゼントなんだろうな、嬉しいなっていうのはあったの。でもこの多分だけど一緒に来てお披露目ってことはでセーラームーンでしょでもセーラームーンじゃないこれ俺このお便りも知らなかった、そのプレゼントが何かっていう、なんだろう、フミと、いやむしろ渡したいものがあるっていうのは言ってたから、もしかしたらデニムの可能性もあるし、全く違うキャップでもいいし、なんか全然渡したいものだからさ、もう幅広いじゃない、まさかここで知ると思わなかったな多分これ T シャツですよね、これセーラームーンの、多分ヴィンテージのセーラームーン T シャツじゃないですかごめんこれちょっとフミト、これラジオ聞いてるかどうか分かんないんだけど、これもうネタバレしちゃったんで、まあ、これと別にもう一個なんかサプライズの欲しいですね、プレゼントセーラームーンの T シャツですね、ありがとうございますこれと別のじゃあプラスでフミトお願いします。それではセーラームーンの主題歌でムーンライト伝説、藤ヶ谷太輔ピースフルデイズ、キスマイフット2藤ヶ谷太輔がお送りしています。エグザイル高博です。この度カープレミアのアンバサダーに就任しました。安心して中古車が買える、そんな未来を本気で作っているカープレミア、車を買うときには必ずカープレミア、そして高博を思い出してくれたら嬉しいです。車のことならカープレミアと、エグザイル高博でした。浸る光にモネに
印象派を代表する画家クロード・モネ、その晩年の制作に迫る究極の展覧会、モネ睡蓮の時、上野国立西洋美術館で10月5日開幕。詳しくは展覧会公式サイトまで。あなたと過ごす土曜日の夜、藤ヶ谷太輔ピースフルデイズ。夏休み、夏が長くなっているので、夏休みももう少し長くしてもいいのではなんて思うのですが、じゃあ正月休みを減らすぞと言われたら困るので、このままステイでお願いします。文科省の皆様よろしくお願いします。ということで、夏休みね、そうね、夏長いよね。少し前もなんかニュースで、日本はこう四季があってっていうのがさ、だんだん二季になるんじゃないかって、二つ、冬と、夏、そんな話も出てたし、確かに感じづらくなるけどさ、去年とかもそうだった。こんだけ夏暑かったら冬そんな寒くないんだろうなって思ってたけど、冬は冬で寒いよね。でもやっぱり冬も例年よりは暖かいのかな。なんか異常気象っていうのかな。さあ今夜はこちらの企画です。全部前向きにします。落ち込む出来事を私藤ヶ谷太輔が全部前向きな考えに変えていきます。さあ、岡山県のゆうさん。結婚25年目にして初めて主人の前でおならをしてしまいました。誰もいないと思ってプッとしたら、目が点になっている主人がいてびっくり。とっさのことでどうしたらいいかわからず、あら失礼と言って逃げました。どうか前向きにしてください。これさ、むしろ25年隠してたのすごくない？どうしてたんだろうね。でも気づいてるかもしれないじゃん。二人で食事とかなった時に、もうちょっとやばいなっていう時に、わかんない。だから音は出さないとか。でもさ、この自分の理想で言うと、そのお互いにね、こうなんかプププププしてんのもあれだけど、なんか別になんか俺は大丈夫、その してもっていうか。これがだからいいきっかけになったらよくない？このプレッシャーになんなきゃいいよね。なんかいいきっかけじゃん。むしろこれの一発ここでできてなかったら、今後ね、もう40年とかなった時に、40年もしてないから、ここでしてしまったら今までの40年が無駄になるみたいなさ。いや、いいじゃないですか、このきっかけ。これからもプププププいきましょう。これ福岡県のマリマリマリンバさん。7月6日東京ドーム参戦しました。私はノリノリで歌ってたら、隣のおばさまに少し静かにとご指摘を受けました。前向きにしてください。これちょっと難しくない？いいじゃんね、別にそんなのね、ライブだからみんな楽しもうよ。もうちょっと違うし、いや、ライブ来たん、俺ら歌ってるからみんな歌わないで静かに見てても違うじゃん。この LINE ってさ、これって どうなの、その難しいよね。どこの LINE でなんか静かにしててねっていうこともないし、やっぱり乗ってたら、そう、乗ってたら歌ってほしいし、あ、なんかそれによって歌ってくれてるのを見て、俺らも、あ、なんか乗ってくださってる、乗ってくれてんだなって感じる時ももちろんあるけど、やっぱ行き過ぎた場合だよね。なんかもうそっちばっか気になっちゃうとか、これってさ、どれぐらいのラインで言うのがいいの？その、僕らの声は届くぐらいでお願いしますよってことなのかな？そう、だから、フォーカスむずいよね。どこにフォーカスを当てるかっていうのが、やっぱり物事の中で必ず起こることじゃん。その、ピントをやっぱどこで当てるかっていう。いや、私楽しんでるからいいじゃん。も違うし、いや、そんなに注意受けるほど別に私大声じゃないよかもしれないし、これ難しいな、前向きに。そうね。だから、分かった。あまりにも騒ぎすぎてたら、俺これから言うわ、あのマイク通して。俺よりも大きい声出さないでっていう。な、難しいなって思った。やっぱそれぞれいろんな方がいらっしゃるっていうのを、まあ、で、いろんな方、ね、それぞれやっぱ年齢もさ、育ちもさ、いろんなものが違うけど、でも、
たった一つ同じなのはキスマイが好きだっていうことじゃない。だそこをなんかこうどうしていくかっていうのをちょっと俺らも考えていかなきゃね。こういうお便りが来た時にどう言えばいいのかっていうのをちょっとなんか前向きにさせてもらいました。むしろ考えていこうっていう。難しいね、それぞれがあるからね。あやさんですね、先日藤ヶ谷くんのインスタのストーリーでおやつのキャンディーの絵が描かれていたので早速購入し食べ始めたのですが、つい癖で噛んでしまったら歯にくっついてしまい、かぶせ物が3本分取れました。その日に限って歯医者さんお休みで話で過ごした私です。藤ヶ谷くん前向きにしてください。3本やばいよね。でも俺もさ、歯医者さん行って時間がある時に行かなきゃいけないなって思ってるの。歯医者さんって痛くなってからじゃ遅いじゃん。で治療もその削るとこが大きくもなるし時間もかかるから、でずっと分かってはいたものの時間ができた時によし歯医者行こうとはなんてなくて、でそれも良くないなと思って、でちょっと撮影中にこう、それこそ欠けちゃったりとかさ、その、何か外れそうとか、こう、まあ、メンタルクリーニングとかもあるし、行った時に、前の、だから多分去年とか、半年前とかに、撮影前までに治療してた歯を、この撮影始まったから、ちょっと来れなくなりますって言って、全然来てなかったんだけど、なんか、途中だったらしいんですよね、その歯が。で、これ、再開しますかみたいな。そのクリーニング行った時に、いや、これ、いや、再開大丈夫ですとも言えないし、自分のためじゃん。で、再開しますって言ったら、結構外したりとか、穴を開けたりとかして、結構削ってさ、バーッつって、で、俺音とかすごい嫌なんだけど、すっごいもう、結構穴開けなきゃいけなくて、神経はなんか抜いたりはしてないんだけど、結構穴開けて、で、こう、舌で触るじゃん。で、結構ボコってもうさ、これやばいなっていう。で、いつも鏡で俺、それどうなってるか見せてもらうのよ。で、見せてもらうと、なんかそんなに開いてないんだよね。でも舌で触るとめっちゃ開いてるじゃん。これやばいなっていう。あの感じ好きよ。わかる？これ、だって歯がボコって穴開いてるところをさ、3本分触れるっていうか、1本でも、で、子供の頃から多分、いじんないでくださいとか、いうところを結構舌で触ってんのよ。で、めっちゃ開いてるなってなってるけど、見せてもらったらそんな開いてないのが1本じゃん。で、俺、だから3本連続とかないから、これもう今しかできないじゃん。これから3本分被せますとかなったら、だから今のうちに触っとけばいいじゃないの。3本ってなかなかじゃない？これ3本分これ、1、2、3、やばっていうさ。あの感じわかる？その、まあ、非日常っていうか、これやばいなっていう。わかる？俺結構好きなんだよね。これはやっちゃったな、みたいな。え？好きな感覚がわかんないけど。だからなんていうの？ネガティブな感じになんない。うわ、怖いな、怖いなって、下で触って、うわ、これやばいわ。もう怖くて、下で触れないってことはない。もう、なんか俺、ツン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 してる。やばこれ。やば、めっちゃ穴開いてる、みたいな。3本経験できるってことじゃない？まあ、歯医者さんに言ったら多分 よくないだろうけど、俺はどっちかというと非日常っていうか、今しか楽しめないなとか思っちゃうかな。続きまして、愛知県の風花さん、高校2年生、これ本物の JK ですか？これちょっと読んでみますね。学校の帰り、1年生の時に使っていた A組25番の靴箱からローファーを履いて50歩ぐらい歩きました。足に違和感があったけれど、あれ？私、足成長したのかなと思いながら歩きました。今、私は2年 B 組30番。全然知らない人のローファーを履いていました。恥ずかしいのですが、私は足が臭いです。ごめんなさい、あなたの靴を履いてしまいました。とメモを貼って残そうかとも考えましたが、そのまま内緒にしています。こんな私をどうか前向きにしてください。これさ、これ逆でしょ。履かれてしまいました、気づいたら知らない人に履かれてました、
しかもすごく臭いです、こんな私をどうか前向きにしてくださいだったら そっちならなんとなく分かるよね。うわー、その誰か間違えて足臭いと履いたんだねの方じゃなくて、間違えて履きました、私足臭いです、残そうと思いましたがこのまま内緒にします、すみませんじゃなくて内緒にします、こんな私をどうか前向きにしてくださいって、これ違うよね。急に私は今私は2年 B 組30番、これ4月とかだったら分かるけどね、8月ってかそもそも違うでしょこれ、どうか前向きにしてくださいじゃなくてそれ測れた方でしょ。そうだよね、その間違えて履いてしまって戻った時に靴の持ち主とばったり会ってしまいましたとかでもおかしいよね、そんな私を前向きにしてくださいって、この要は被害を受けてる方がいるから、そうだこれ謝罪してくださいってことだね、これ前向き違うよねこれね、これはもうすいませんって言うしかないよね。ローファー懐かしいな、俺ローファーはさ結構綺麗に履いてたのよ、なんかうちの父がその靴だけは綺麗に履けって結構学生の時言われてて、かかと踏んでたらすごい怒られた、靴綺麗に履かないやつはっていう、だから大事に、なんか磨いたりしてたな。春田だよね、懐かしくない春田メーカー、あるよね、ローファーといえば春田じゃないの。あとモックさ、上のあのお金持ちの人は上の履いてた、春田は一般的じゃん。あ、リーガルだ。あれもっと高いよね。そうだよね。そう、ハルタ。で、大人のローファーも売ってるんだよね。そう、俺学生靴だけじゃなくて、そう、大人になった時にちょっとローファー欲しいなってなった時に、そういえばと思って調べたら、そのハルタさんで、要は学生のローファーだけじゃなくて、結構一般的な、そのね、大人の方も履けるローファーを、販売されてて、あれ懐かしいね、今の学生たちも履いてるかな、ハルタ。創業100年ですって。100年、そう、履いてる、みんなハルタ履いてない、懐かしいよね。いや面白いね、なんかこんな日常にいろんなことがあるな、これも何度も言うよりかこれ逆よねこれね間違えた私をね、ちゃんと謝ってくださいっていうことですね。で、こっから何かこうね、正直に言うことによってさ、わかんない、仲良くなりましたなのかさ、ね、後々バレるのが一番嫌だよね。さあ、こんな感じで最近落ち込んだこと、ついてないことを送ってください。受付メールアドレスは、gaya@1242.com、gaya@1242.com。あなたの後ろ向きを藤ヶ谷が全部前向きにします。この後は、あなたに代わってありがとうです。香取慎吾です。中古車でも安心してカーライフを楽しめる未来を本気で作っているカープレミア、この CM の秒数では伝えきれないぐらいたくさんの新しい取り組みがあります。中古車って実はとっても未来かも。車のことならカープレミア。伝説のライブ、オードリーのオールナイトニッポン in 東京ドームがついに映像化。10月9日にブルーレイ &DVD が発売決定。3時間半を超えるライブ全編を31台のカメラによる映像で再編集。オードリーのスペシャル副音声も収録。ライブの裏側に完全密着した特典ディスクとの2枚組。さらに32ページのブックレットもついて、ブルーレイは税込み8800円、 DVD は税込み7700円。 HMV&BOOKS オンライン、全国の HMV 店頭、全国のローソン、ロッピーで予約受付中。詳しくはイベント公式 X をチェック。東京有楽町日本放送をキーステーションに放送中、藤ヶ谷太輔ピースフルデイズ。続いてはこちらです。あなたに代わってありがとう。言えなかったありがとうの気持ちを、僕藤ヶ谷太輔があなたに代わって思いを届けます。東京都ラジオネームマコリンさん。先日実家に帰った時、卒業した小学校の近くまで散歩に行きました。
そういえば学校の近くにあった文房具屋さんもまだあるかなと思い行ったのですが、お店はシャッターが閉まっていて一枚の張り紙がありました。お店は閉店しました。65年間ありがとうございましたと書かれていました。友達と喧嘩した時は仲直りのアドバイスをしてくれたり、テストの点数が悪くて家に帰りたくない時は励ましてくれたり、お店のおばさんやおじさんもいつも優しく私たちに接してくれて、特に何も買う予定もないのについつい寄り道してしまう居心地のいい場所でした。私がその文房具屋さんにお世話になったのはほんの数年間だったけれど、お店の方々は60年間も見知らぬ小学生の私たちを見守ってくれていたんだなぁと思うと感謝の気持ちでいっぱいになりました。今の時代、何でもネットで買えてしまうし、お店の人とも最低限のやりとりで寂しいけど、少しでも人と人との対話や優しく接する大切さを忘れないでいたいなぁと思いました。65年間お疲れ様でした。そしてたくさんの優しさをありがとうございました。居心地のいい場所ってありましたよね。学生の頃、当たり前のように学校帰り寄って、もちろん買い物もするし、買わなくてもなんか寄ってみたり、あと、ただお店の前を通過しただけなのに、なんか話しかけて、そこで会話が生まれたりとか、なんかだんだんなくなってきてるし、これって SNS の普及とかもきっとあるだろうし、あとまあいろんな事件もあるし、でもこの時代でもやっぱコミュニケーションをすごく取ってる方もいらっしゃるから、なんか時代だよねとか SNS だよねってことだけではないんだろうなって思う。近所の付き合いがないって言ってるけど、日本に住んでる方全員がないわけではないじゃない。自分の行動しないなのかなとは思うときある。自分も、だから自分がどうじゃなくて、この環境がもう取りづらいよねで片付けるんじゃなくて、その中でじゃあ自分だったらどうした方がいいのかなとか、どうしたいのかなみたいな。でも居心地のいいお店はね、こう減ってきてしまってるから、自分の場合は、一日でもまあ一秒でも長くそこの、お店を自分が利用したいっていう思いもあるから、お店に通うこともそうだし、うん、例えばなんかチームに差し入れってなったら、そこのお店で差し入れを選んでなんかお金を落とすというか、なんかそういうのがまあ1日でも1秒でも長くお店が続くのにつながったらいいなとかは思い行動してますけどね。うん。でもなんか寂しいですね。確かにね。居心地のいい場所がなくなっちゃうっていう。便利な場所じゃなくて、居心地のいい場所がなくなるっていうのは、すごく寂しいですね。お送りしたのは、キスマイフット2で、東京キスでした。ここは新世界の外れです。通天閣が見えるような見えんような微妙な距離にある、しょうもない一角のしょうもない串カツ屋の娘がうちです。なんや、ドローンか。はい、串カツとウインナーとアスパラ。串カツ買いに来よった、ドローン観光客や。ほな、これソース二度付け禁止やで。ロボットアームで串カツ掴んどる、ほんでソースつけとる、飛び立った、ソース降ってきた。おきにドローンハン。ドローンハン言うとる。ヨーロッパ企画演劇公演、来てけつかるべき新世界、チケット販売中。詳しくはヨーロッパ企画で検索してや。土曜日のオールナイトニッポンポッドキャスト8月は僕たちサルゴリラが担当しています。はい。毎週土曜夕方6時配信です。はい、お願いします。幼馴染、うん、の感じ、友情の、うん。うん、じゃあ違う。下手くそ！藤ヶ谷太輔ピースフルデイズエンディングでございます。ちょっとね、前向きで唯一ですか。今までの歴史の中で前向きにできなかった、しっかり謝ってくださいっていう言葉で締めたっていうのはなかなかどうかこんな私を前向きにしてください。面白かったな。キスマイフット2のライブですね、フォーディアライフの DVD& ブルーレイが発売中でございます。ぜひぜひよろしくお願いします。映画傲慢と善良は9月27日公開です。番組ではメールをお待ちしております。コーナーはふつおた、青春の教科書、全部前向きにします。
若者言葉ニューエラと私同窓会、参加できるものがあればぜひメールを送ってください。ガヤアットマーク 1242.com GAYA アットマーク 1242.com 懸命にコーナー名を書いていただけると助かります。普通のお便り、曲のリクエストもお待ちしております。ラジオの前のあなたとはお別れです。お相手は藤ヶ谷太輔でした。また来週、バイバイ。この後は中居正広さんの番組オン&オンエアです。中居さん、高級なアイスクリームを食べていると聞きました。いくらでも食べれちゃうからスプーン3すくいにしているとか、お気持ちすごくわかります。僕もダッツ系のアイスは半分食べて冷蔵庫にインしてましたが、今日からはスプーン3すくいでインするようにします。ただ僕の場合はスプーンはサラダを取るような木でできたバカでかいスプーンにします。今度一緒に食べましょう。伊集院光です。プロ野球も大詰め、超久しぶりに帰ってきました伊集院光の集まれ野球おじさん。今回の超難問の回答者は松村邦弘さん、サマーズ三村さん、増田岡田の岡田さん、そしてあの岡島秀樹さん。あさって月曜日夕方5時半からです。場所ってありましたよね。学生の頃、当たり前のように学校帰り寄って、もちろん買い物もするし、買わなくてもなんか寄ってみたり、あとただお店の前を通過しただけなのに、なんか話しかけてそこで会話が生まれたりとか、なんかだんだんなくなってきてるし、これって SNS の普及とかもきっとあるだろうし。あとまあいろんな事件もあるし、でもこの時代でもやっぱコミュニケーションをすごく取ってる方もいらっしゃるから、なんか時代だよねとか SNS だよねってことだけではないんだろうなって思う。近所のお付き合いがないって言ってるけど、日本に住んでる方全員がないわけではないじゃない。だから自分の行動しないなのかなってとは思う時ある。自分もだから自分がどうじゃなくて、この環境がもう取りづらいよねで片付けるんじゃなくて、その中でじゃあ自分だったらどうした方がいいのかなとか、どうしたいのかなみたいな。でも居心地のいいお店はね、こう減ってきてしまってるから、自分の場合は一日でもまあ一秒でも長くそこのお店を自分が利用したいっていう思いもあるから、お店に通うこともそうだし、うん、例えばなんかチームに差し入れってなったら、そこのお店で差し入れを選んでなんかお金を落とすという か、 なんかそういうのがまあ1日でも1秒でも長くお店が続くのにつながったらいいなとかは思い
行動してますけどね。でもなんか寂しいですね、確かにね。居心地のいい場所がなくなっちゃうっていう、便利な場所じゃなくて居心地のいい場所がなくなるっていうのはすごく寂しいですね。お送りしたのはキスマイフット2で東京キスでした。ここは新世界の外れです。通天閣が見えるような見えんような微妙な距離にあるしょうもない一角のしょうもない串カツ屋の娘がうちです。なんやドローンか。はい、串カツとウインナーとアスパラ。串カツ買いに来よった、ドローン観光客や。ほなこれソース、二度付け禁止やで。ロボットアームで串カツ掴んどる、ほんでソースつけとる、飛び立った、ソース降ってきた。お気にドローンハン。ドローンハン言うとる。ヨーロッパ企画演劇公演、来てけつかるべき新世界、チケット販売中。詳しくはヨーロッパ企画で検索してや。土曜日のオールナイトニッポンポッドキャスト8月は僕たちサルゴリラが担当しています。はい、毎週土曜夕方6時配信です。はい、お願いします。幼馴染、の感じ、友情の、じゃあ違う、下手くそ。藤ヶ谷太輔ピースフルデイズエンディングでございます。ちょっとね、前向きで唯一ですか、今までの歴史の中で前向きにできなかった、しっかり謝ってくださいっていう言葉で締めたっていうのはなかなかどうか今度私を前向きにしてください面白かったな。キスマイフット2のライブですね、 4 Dear Life の DVD& ブルーレイが発売中でございます。ぜひぜひよろしくお願いします。映画傲慢と善良は9月27日公開です。番組ではメールをお待ちしております。コーナーはふつおた、青春の教科書、全部前向きにします、若者言葉、ニューエラと私、同窓会、参加できるものがあればぜひメールを送ってください。ガヤアットマーク 1242.com、 gaya@1242.com、 懸命にコーナー名を書いていただけると助かります。普通のお便り、曲のリクエストもお待ちしております。ラジオの前のあなたとはお別れです。お相手は藤ヶ谷太輔でした。また来週、バイバイ。この後は中井正広さんの番組オン&オンエアです。中井さん、高級なアイスクリームを食べていると聞きました。いくらでも食べれちゃうからスプーン3すくいにしているとか、お気持ちすごくわかります。僕もダッツ系のアイスは半分食べて冷蔵庫にインしてましたが、今日からはスプーン3すくいでインするようにします。ただ僕の場合はスプーンはサラダを取るような木でできたバカでかいスプーンにします。今度一緒に食べましょう。伊集院光です。プロ野球も大詰め、超久しぶりに帰ってきました。伊集院光の集まれ野球おじさん。今回の超難問の回答者は松村邦弘さん、サマーズ三村さん、増田岡田の岡田さん、そしてあの岡島秀樹さん。あさって月曜日夕方5時半からです。